丸見えね。つなぎましょう。
Thank you.
つなぎましょう。
星と深淵、無事今日の星と深淵、どう？心置きなくここを調べる準備はできたかな？
これまで配達でいろいろな場所に行ったけど、こんなに不思議な童話の世界は初めてだよ。手をつなぎましょう。修理が間に合わなかった家か。私でさえ中で寝る気にはなれないよ。崩れ落ちてきたら大変だもん。ここにもこれといった発見はなかったね。誰か話を聞ける人はいないかな。あれ、ここに誰かいると思ったのに。かつて運命を司る女神がいた。この地を去るとき、彼女は自ら作った王国に三つの謎を残した。え、誰だ。とにかくそこに今人の話がわかる猫と異邦人、そして一匹の精霊がやってきた。一行はあちらの小道の方を眺めた。あちらってどっちだよ。コマニアにそんな宛先の荷物が届いたら、周辺のお姉さんが送り返して住所を書き直させるよ。明確に示したつもりだが、どうやら精霊と猫は疑問を抱いたようだ。まあ私のこの無味乾燥なナレーションにも1割ぐらいは責任があるかもしれない。ではもう一度やり直そう。左手の小道には魅力的な香りが漂い、その先には財宝と栄光が待っている。あー、なんだか素敵な物語が始まりそうな予感。それからそれから。小道の突き当たりで異邦人一行は秘密の石室を見つけることになる。その部屋は予言にある公爵の到来を待っていることから時効の石室と呼ばれていた。わかるか、公爵を待つ石室。おい、続きを聞かないつもりか。だから話を聞いてくれ。これは親切心からの忠告なのだ。ちょっと特殊な手段を使ってしまったことは許してくれ。その策は私が話を得たら消える。心配無用だ。君、もしかして策を司る大妖怪？私が言いたいことはたったの二つだ。この先にある場所は伝説の公爵の到来を待つ密室、ゆえに時効の石室という。これが一つ。二つ目は真ん中の椅子に座ってはいけないということだ。さもなくばよくないことに。チッ、また時間を無駄にしたい奴が来たぞ。調言して喉を潤せ。吟遊詩人のように語るのを忘れるなよ。花咲き散ることを憎く清掃、ついに現る獅子殺走。道中諸外のこと知らず、世間厳中の絵にし下さず。おお、今度は誰だ。天井にとどまりし太陽のごとく。ああ、なんと魅力的な叙事詩、なんと素晴らしい物語だ。異邦人たちは次に目指すべきものが分かったようだな。つまり目の前の高台にあるゼンマイを抜くことだ。カペ、気づいたんだが、吟遊詩人のように語れと言ったのは君なのに、さっきからずーっと普通に話してるじゃないか。ああ、僕も思ってた。君の提案だろ。よくないぞ、カペ。詩を読むのは一旦中止だ。まずいぞ、そいつが大変なことになってる。
旅人。頑張れ。こんなところでオイラたちの物語を終わらせるわけにはいかないぞ。私の手を貸そうか。尻尾を掴んでもいいよ。陶器行く手を阻む。獅子と化け猫進化を燃やす。龍蛇のごとき剣戦が壺箱砕き。カペ、それはさっき僕が読んだやつだ。指摘されたからってパクるのはダメだろ。韻を踏んでいるかどうかなど重要じゃない。異邦人はゼンマイの傍らに立ち、それを抜いてみたいという衝動に駆られる。カペ、君が謝るまで私は詩を読むのをやめることにした。だがどうだ、それでも私の言葉は指摘だろう。どうでもいいさ。これまで何人も試してきたが、ゼンマイを抜ける者なんていなかったんだし。仇ことダイヤのごとし、仇こと鋼のごとし。しかしてゼンマイは微動だにせず。こういう状況は過去にも何度かあったが、今回の異邦人の考え方は少し違った。繰り返し攻撃をしてゼンマイを少し緩ませればいけるはずだと思っているようだ。挑戦。これでできることは全てやった。ついにゼンマイを抜く時だ。ついにこの時が来たか。さあ急げ。君たちの胴と足をつなぐ太い関節を動かせ。出番だ。君が詩を読まなかった問題はおとがめなしにしてあげるよ。うるさい。おお、尊く高貴な異邦人や。どうか自己紹介をさせてくれ。我らはこの地の三大ファミリーがそれぞれ選んだ正しき歴史の監督者。ゼンマイを抜くことができる君のようなものを待っていたのだ。俺の名は、君はカペ、彼はオービック、あとそっちはポポラーノでしょ。さっきからずっと君たちの話を耳にしてたから、声を聞くだけで誰だか分かっちゃったよ。でももう一人いるはずだよな。ほら、オイラたちを鉱山まで導いたやつが。誰のことだ？こうして真の歴史を紐解く伝説の人物がここに集結した。ここは引用させてもらおう。オルビット城の歴史がまた1ページ。あ、この人だよ。いや、我々の中にこのようなものはいない。それとも二人のどっちかがこっそり腹話術でも身につけたのか。なら早いとこ白状した方がいい。こんな声聞いたことがないな。寝る前の子供に物語を読み聞かせるにはぴったりな声だね。誰だ？知らん。そもそも重要ではないし話す価値もない。それより俺たちがこれからやる巡礼式を詳しく話すべきだ。君の手にあるゼンマイはオルビット城の現在と過去を動かす鍵なんだ。僕たち三つのファミリーは過去にちょっとした確執があってね。三つのファミリーはそれぞれ休日の悪流とファミリーの起源に関する歴史を持っている。だがどのファミリーのものが真実なのか誰もわからない。悪流？最近現れた騒ぎを起こしてるやつか？いや、あいつではないよ。可愛らしい精霊。休日の悪流というのは遥か昔に討伐された悪流のことだ。最近現れた奴は俺たちファミリーの歴史とは関係ない。これってお芝居か何かじゃないよね。つまり君たちは真の歴史を究明するために誰かがゼンマイを抜くのをずっとここで待ってたってこと？
救命するだけでなく口論も絶えなかった。私はあまり気にしていないが、カペがずっとちょっかいを出してきてな。過去に悪竜の災いを鎮めたのはどのファミリーなのか、それが明らかになれば最も尊きファミリーを決めることができる。ゼンマイを抜いた瞬間からあなたは名誉公爵となった。どうか俺たちの願いを聞いてくれないか、高貴なる異邦人よ。高貴なる旅人公爵よ。そちらの長靴を履いた人語を話す猫と空を飛ぶ白い精霊と共に力を貸してくれないか。私は猫じゃないって。あ、いや、化け猫呼ばわりよりマシだけど。まあまあ、ここは流れに合わせてくれ。普通の猫は長靴も履かないし言葉も話せないだろ。せめて股を入れて猫股って言ってよ。これからみんなをメモリアル聖地まで案内させてくれ。そこに行けば何をすべきかより分かりやすく説明できるはずだ。ここが俺のファミリーの聖地だ。先祖はかつてここで武勇と果敢なる決断力を持って休日の悪竜と戦ったんだ。その死闘は昼も夜も関係なく幾日も続いた。そしてついに悪竜を打ち果たしたんだ。まあそのまああくまで伝説だ。待て、今君のファミリーの歴史は伝説に過ぎないと認めたな。歴史か伝説かは重要じゃないが、俺のファミリーが勇敢だった事実は変わらない。俺たちが何年も言い争ってきたのも本質的には何が真実なのかって問題だろ。カペの言葉を聞いた旅人は考え始めた。虚構の世界の真実と真実の世界の虚構、果たして同じ価値を持つのだろうか。しかしカペの他にもファミリーの聖地に熱い視線を投じる招かれざる客がいるようだ。旅人と喋る猫、猫又は彼らに目に物を見せてやることにした。いたがった家に捕まえた。やばい、邪魔をするな。おお、なんという勇敢な姿。まるで俺の先祖たちの英霊が取り付いたかのようだ。それはちょっと違うな。あなたの武芸と勇敢さは実に素晴らしい。俺の先祖の偉業をこの時代の感覚に合わせて解釈したものになってる。さて本題といこう。知っての通り、時間とは一種の錯覚に過ぎない。時には一行の単位で、時には1ページの単位で、また時には一コマの単位で運行している。だが一番多いのはゼンマイと歯車の歯一つ一つの単位からなるものだ。君が手にしたゼンマイを使えば時間を動かし再び過去をよみがえらすことができる。時間というのは意識が生んだ錯覚に過ぎないというのが私の見解だ。歯車によって動かされている我々の体に意識が留まっているのだ。だが意識は時間という次元を理解できない。そのため我々は歯車の回転に従って一瞬一瞬を無限に体験している。なんだかスメールの教令院に荷物を届けに来たような気分だよ。先生がオービックに最も恐れているものは何かと尋ねると、オービックは竜だと答えた。続いて先生がポポラーノに同じ質問をすると、ポポラーノは時間だと答え、先ほどの見解を述べた。そして先生がカペイにも同じ質問をすると、彼はポポラーノだと言った。真の歴史が綴られた趣向、世界を創造する設計図、魔法使いが書いた文字は歯車の最初の位置、本の最初のページに隠されている。何言ってるのかよくわかんないけど、ゼンマイを刺して回らなくなるまで逆に回せってことか。その通りだ。始まりの時、創世の女神は運命の女神の趣向を予言の女神の星空の元に置いて、いくつかの魔法陣を元に
世界を生み出したと言われている。よって偉大なるゼンマイでこの辺りの時間を最初へと戻し、魔法陣の模様を再現すればいい。ちょっと待ってよ、世界の設計図の一部を持ってったら大変なことになるんじゃない？それに魔法陣の模様なんて誰も知らないよ。心配無用だ。その魔法陣の大まかな形は伝わっていて、俺んちの紋章になってるんだ。だからその紋章を頼りに魔法陣の線をつなげていけばいい。もう一つの懸念点については、家が完成さえすれば大工や設計図がその場から消えても崩れないだろ。それと同じだ。旅人公爵は偉大なるゼンマイを近くの穴に差し込む準備を整えた。いいのかな。おい、真の歴史が書かれ、いや真の歴史の聖なる一章が形作られた。みんな見ろ。刮目せよ、喝采せよ、賛美せよ。これは紛れもない真実だ。このサインを見ろ。これを偽造できるやつなんていやしない。そんな、僕たちのファミリーの歴史はまやかしだったのか。あまり落ち込むな、オービック。そいつが本物だからといって我々の信じてきたものが偽物ということにはならない。なんだそのデタラメな不等式は。苦しい弁明はやめろ、ポポラーノ。ああ、ずっと見たかったんだお前のその妬む表情をな。パズルなら解は一つしかないが、真相が一つとは限らない。という見解に皆は同意し、他のファミリーの聖地に赴き、そこに保管されている文献にも目を通そうと意見が一致した。